どうしたのみちる、そんな可愛い声出して。ちょっと待って、今飛ばしちゃったじゃん。みちるの可愛い声もっと聞きたい。さっきからくしゃみが出そうなんだけど。かわいい出して上向くといいらしいよ。蛍光灯の光がくしゃみを誘発するって聞いたことがあります。そうなの。でみちるが今くしゃみするから聞いて、みんな静かにして。はい。かわいい。はい、かわいい。かわいい。どうしてかわいいの？